しけカレーのランプどこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらで休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。とりあえず今夜は安心さ。足跡は雪がけしていた。声はひどく痛んだ。のキツネがコンコンと僕たちを探してるようだ。そっと息を潜めた。このままこのまま行こさあ縁の垣根を越えてあなたをもっと知りたい。言えないまま言えないままいつの間にか雪は雨になりました。夜明け前あなたはそうそうとここから出て行ってしまった。